はい、ファイナルファンタジー7パート125です。はい、パートっていうかパート124は古代種の鍵を探すのにうんたらかったら悩んで終わってしまいましたね。姫のどこにいても当たるんだからどうせ地上じゃないっていうのは分かった。空でもない地でもないとしたらどこか海しかないだろう。一瞬夜のことかなとか思ったけど寝ても関係ないみたいだし。はい、行くぞ。よし、クラウドがそろそろレベルアップするんじゃないかな。おお、結構頻繁に出てくるね。まあこういう敵をねちゃんと倒すことが先決。あ、そうだ、こいつ死ぬ寸前に死の線するんだった。あー、暗闇が痛い。こういう時にヴィンセントいればいい。よし、お、MP アップがレベルアップしましたね。またこれで魔法が使いたい放題になるんじゃないかな。もしかしてさっきの海底の場所、もうすでにシーナが回収してしまったとかじゃないのかな。でも一体誰が解読してたのかな、それすらもわからない。ていうかブーゲーハーゲーさんが置いてきぼりにしちゃったけどいいのかな。はい、じゃあとりあえずてかもう乗らないのかと思えばね、乗ることあったな。古代種の鍵ってどんな鍵なんだろう、それすらもわからない。一体古代種の鍵ってどんな鍵。一応また戻ってきましたけどここは強いんだよな。いいアイテムいっぱいあったけどさ。せっかくレベルアップしたからセーブしとこう。えっと古代種の鍵を回収せよ。忘れの都でヤイリスが何をしていたのか、それを知るために古代種の鍵が必要だ。目的はボーンビレッジ西の海底に隠されているので潜水艦で向かおう。直接あるのかよ。じゃあここじゃねえな。直接あるんだ。
あれボンビレッジってどこだっけ？てかよく読めば分かった。ここにあるんじゃない？は？あれ何してんだ？ここじゃないとなると、ていうかボンビレッジってどこだっけ？この辺ぐるぐる回ったらわかるか？まあ海底にあるのは俺の想像通りだった。あ、なんかちょっと細い道がある。ここかな？すっごい細い道。なんか普通の道じゃないみたいっていうか、あれ？あれ？これ？これがそうなのか？分析結果。所得物の生成年代は特定不能。数千年前のものと判別。古代種の鍵。古代種の鍵を手に入れた。やった。したらもうブーゲンハーゲンのとこ戻っていいんじゃない？こんなとこにあったんだ。そりゃ日の当たらない場所だな。確かに日の当たらない場所だ。てか今思ったけど、ボンビレッジってルナハーブ取ったところじゃね？はい。最近は僕もね、眠い日が続きます。朝とかほんとだるい。じゃあじいさんを連れ戻しに行こう。案外早く回収できてよかった。いやー、これあれだわ、攻略本なしだったら俺絶対無理だった。攻略本なかったら、あれだもん、バハムートゼロ式を手に入れることすら無理だった。というか多分今のレベルじゃセフィロスに勝てないと思う。絶対きつい。みんな60レベルぐらいにならないと無理じゃね？うわお。少なくても HP5000 はないとダメだよね。またいろいろとされるの？される前に倒せ。あざした。いやー、そろそろいい狩り場が欲しいな。せめて次のエリアに行ってからにしてくんね。てかまあいいけどさ、めちゃくちゃもらえるから。死の線やった後に死ぬのちょっと不満だな。
あ、オッケー。お、強え。はい。あ、そういえば、LINE でね、遊戯王のデュエル動画なんですけど、動画増えすぎですという、ちょっとね、クレームっていうのかな、苦情っていうのかな、はい、ありました。申し訳ございませんでした。はい。いやー、僕もね、ちゃんと撮りたかったんですけど、どうやって撮ったらいいかわからなくて、いろいろ工夫はしたんですよ。工夫はしたけど、なんかいまいちよく撮れなくて、で、一人で撮るから全部一人でやんなきゃいけないんですよ。あの、動画撮るのもそうだし、カード引くのもそうだし、動画撮りながらカード引くって結構大変なんですよ。ビデオカメラ手に持ったまんまデュエルやってみたらどうです皆さん。僕の大変さよくわかります。おお、見つけたか。あそこにあるのがオルゴールじゃよ。あそこに鍵を使うんじゃ。わしが鍵を刺してこよう。あざます。そして何が起こるのかをしかと見ておくんじゃ。ほうほうほう。おお、すげえ。で何になるの？お、水が降ってきた。水が降ってきてどうなの？さあ、中に入るのじゃ。そこにあるのは希望か、それとも。お、すげえ。ここはイメージを投影するスクリーンだったのじゃ。見てみ、水のスクリーンに映ったイメージを。わ、懐かしい曲。懐かしいというか、久々に聞いた。お、エアリス。これってあん時じゃん。これがホーリーか。そうそう、このまま下に落ちてったんだよね。輝いてる。ほうほうほう。淡いグリーンじゃ。エアリス。エアリスはすでにホーリーを唱えていたんだ。俺がセフィロスにクロマテリアを渡してしまった後、夢の中のエアリスの言葉。おっと、あと1分しかない。はい、どうやら時間のようです。はい、続きはまた次の動画で。See you next movie. ご視聴ありがとうございました。